めておられたんですが、今はそれが1箇所に集約をされています。で、少ないとは言われていますが、生活再建のできていない方もまだまだたくさんおられます。じゃあ皆さんどこにおられるのか。壊れた自宅に戻っていかれている方が非常に多いように思います。で、15日の夜から避難所の周辺で、避難をされた被災をした